さあここからは業界の異なる企業の方にお集まりいただきまして、ホームページや会社概要だけではわからないその職種業界の本質を徹底的に追求していこうということで、題して業界徹底比較のコーナーでございます。そして皆さんごめんなさい、11時半からだったのにちょっと押してしまいました、ごめんなさい。でまずは始まったばかりの就職活動でどんな業界に行こうかなだとか、どういった企業が自分に合ってるんだろうっていうのはちょっとわからないなっていう方も多いと思うんです。ということでまずは、企業選び、企業選びや業界選びの参考にしていただければと思うので、IT 業界から株式会社サイバーエージェントさんにお越しいただきました。よろしくお願いします。お願いします。寺脇さんは、はい、採用戦略部の新卒採用チーム。そうですね。今サイバーエージェント自体が、総合職とエンジニア職とデザイナー職を、3つ採用してるんですけど、そのうち私は総合職の採用活動をしておりまして、主に事業としてはインターネット広告の事業 と、スマートフォンのゲームを作る事業と、あとは、インターネットテレビ局の、新しい未来のテレビを作るところでアベマっていうのを作ってるんですけど、そういった事業をやっております。今日よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。そして続いてはですね、アパレル業界から株式会社ワコールさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。株式会社ワコール人事部採用担当の南波ねねと申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。ちなみに会社はどういったことをされてるんでしょうか。そうですね、皆様のイメージでいくとこうインナーウェアのイメージがあるかと思うんですけれども、本日は他の事業に関してもご説明できればと思います。従業員の方々っていらっしゃるんですね。そうです、意外と多いなっていうところがあると思うんですけれども、商品の企画から販売まで全てを自社で担っているところがこの従業員の多さに反映されているかなと思っております。なるほど、よろしくお願いいたします。ます。そして最後は出版業者から、失礼いたしました、出版業界から株式会社集英社さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。集英社の中崎と申します。中崎さん、まずはこの業界、出版業界って私はちょっと、あんまり馴染みがなかったんですけれども、どういった業界、そしてどういった会社になるんでしょうか。はい、私たちはですね、出版業、こういった鬼滅の刃ですとか、あと鬼滅の刃、はい、ノンノとかの世代ですかね、とか、はい、あと普通の、普通というか文芸賞とかですね、さまざまな出版物を作っています。でその出版物をですね、コンテンツ IP、 いろんな、あとそれのノウハウを生かしていろんな事業に展開しているというのが私たち集英社の仕事です。なるほど、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。中崎さんはリモートでということですが、今はどちらにいらっしゃるんですか。今集英社の本社ビル4階の人事部にいます、はい、本社の方からありがとうございます。それではなんとなくその業界ごとに人事の皆さんの雰囲気も違うなというのも分かっていただけたと思うんですが、詳しくお話伺っていきたいと思います。就活生が聞きたい業界の本音についていくつかテーマをご用意しました。まずはこちらのテーマです。業界の本音その1、うちの会社自慢。これは一番聞きたいところですね。まずはサイバーエージェントの寺脇さん、お願いします。はい、弊社の自慢はこちらです。はい、こちらなんですけども、全社表彰の1枚をちょっと写真として出させていただいてるんですけど、サイバーエージェントはですね、すごくこう表彰だったりとか褒めの文化っていうのがすごく多い会社でして、毎月月末にしっかり表彰もやってますし、半期に1回ですね、これコロナになったんで全社員を呼んでっていうのはもうできなくなってしまったので、アカデミー賞形式でノミネートされた方の中から最優秀を取った人にこの金色のアベマくん銅像みたいなものがもらえるっていうのをやってまして、いやこの写真最初出てきた時何のプレミアかと思いましたすごいですね。そうなんですよ、皆さんドレスまで着られて。そうなんです、皆さんドレスアップされて、現場に来てもらってっていう感じで、すごく大々的に毎年やってるんですけど、やっぱりこういう、ステージに、半期ごとにこうそこを目指して頑張れる場所があるっていうのはすごく弊社の自慢になってる部分かなと思います。その褒めの文化というのもすごく面白いなと思ったんですけど、その評価基準っていうのはどんな感じ
感じで皆さん評価されてるんですか？あの評価基準に関しては、うん、成果とミッションっていうところを2つ見るっていうのをやってまして、まあ、成果っていうのは実務、まあ、実業でしっかりこうあの成果が出ているかところなんですけども、うん、ミッションっていうところで例えば人材の育成だったりとか、採用活動を頑張るだったりとか、うんうんうん、その他こう組織貢献に当たる部分でサイバーエージェントっていう会社にこうどれだけ価値を提供してくれたのかっていうところを成果とミッション合わせてみるっていうところをやってますね。なるほど、面白いな。ちなみに寺脇さんは何か、なんか受けたことってあるんですか？月末の表彰は割と何度もあの出させていただいてるんですけど、これはちょっともうさすがに厳しいっていうのはあってそんなにここに立てるのは相当誉れな。へー、毎年やっぱ新人賞みたいなところを若手がすごいこう、鼻息荒く目指してるんですけど、ここに立てるとやっぱりこうすごく嬉しいっていうのはありますね。その賞っていうのはちなみに何個ぐらいあるんですか？十何個ぐらいあるんですけど、新人賞もありますし、最近だとベストトレーナー賞っていうのも新設しまして、やっぱこうリモート化になって、はい、なかなかこう人を育てていくっていうの難易度がどんどん上がってるかなっていうふうに思うんですけど、やっぱりこうサイバーエージェントってこう人を育てて人材の力で勝ってきたっていうところがあるので、リモート化の難しい環境の中でも人を育てることがすごく上手い方をちゃんと表彰していくみたいなところ。そういうのもちょっとやってますね。さすがでも月に何度も表彰されてるだけあると言ったら大変も失礼なんですが、はい、私が恐縮してしまうぐらいお話しするのがお上手で。そうですね、ちょっと口から生まれてきたとよく言われますのでもしかしたらちょっと申し訳ございませんが、ありがとうございます、はい、さて続いてはですね、ワコールの難波さん、自慢お願いいたします。はい、弊社の自慢はこちらです。うん、これはちょっとこの画像では少し分かりにくいかと思うんですけれども、うちの会社にはですね、女性が活躍できる場っていうのがちゃんとあるっていうのをお伝えしたいなと思っております。女性活躍に関する取り組みが優良な企業として厚生労働省よりエルボスという認定マークをいただいていたりだとかですね、女性が活躍する場は確かにあるんですけれども、左側の写真を見ていただきたいんですけれども、左側こちらですね、意外と男性もいるんだなという私の同期の写真なんですけど、女性ばかりのイメージってないですか、ワコールって？いや、ありました。実はですね、総合職の半分以上は男性でして、はい、なので男女問わず性別関係なく活躍できるっていうのがうちの自慢となっております。そうなんですね。ちなみにこう例えば同期ですと何対何ぐらいでいらっしゃるんですか？そうですね、代によってバラバラで、もう男女問わずこう募集をしているので、私の代だと本当半々ぐらいで入社しました。なるほど。ちなみに先ほどおっしゃっていたエルボシの認定とおっしゃってましたが、そのエルボシとはどういったものなんでしょうか？厚生労働省が決めているもので、例えば採用人数の比率、男女の比率であったりだとか、女性がちゃんとこうキャリアステップを踏める段階が会社にあるかとかが評価基準としてあるんですけれども、そういったことが評価されてエルボシというのを認定いただいております。なるほど。本当にでもなんか楽しそうな和気あいあいとした雰囲気伝わってきますね。この W がをつけてのはワコールの恥ずかしいです。それは若気の至りといったところで、それで W はワコールの W です。中崎さんが今 W 作ってくださった、ね、ありがとうございますちなみに難波さんは実際にどういったところで働きやすさというのは感じられていますか？そうですね、先輩社員がこう当たり前のように育休とか産休を取って仕事に復帰されているので、そういった姿から自分のライフワークライフバランスっていうのも考えられますし、この右側の写真の女性でいくと、育休産休を取得した後にこう AI 技術を活用した新しい接客サービスを開発するプロジェクトリーダーとなり、それがですね、世界的な賞を受賞するなど、もうバリバリとこう活躍できる環境があるんですね。そういったところも自分のモチベーションにつながっているかなと感じています。やっぱり女性であるとこう育休またはその結婚した後、自分のキャリアどうしていこうっていうのすごく悩みますもんね、はい、なるほど。そういったところをエルボシという認定を持って働きやすさを実現されているということですね。はい、その通りです。ありがとうございます。続いては集英社の中崎さんに伺いたいと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。集英社の自慢、ちょっと前の2社に比べるとすごいしょうもないことなんですけど、勤務中に漫画を読んでも怒られないっていうのがありますかね。勤務中に漫画を読んでも怒られない？漫画でも本でも何でもいいんですけど、やっぱ私たち出版業、コンテンツ生み出すのが一番の、仕事なので、堂々と漫画読んで、それを読んだ漫画を、自分の作品、自分の担当作品に生かすっていうのがあります。なので漫画も怒られないです。お仕事として勤務中に
ワンピースを読んでいても怒られない。あ、はい、全然怒られないですし、まあ、あと漫画に限らず結構なんか私新入社員の時に、まあなんか加山茂さんっていうあのゴジラの最初のゴジラの、はいはいはい、小説読んだら読んでたらなんか編集長にいいの読んでるなみたいな感じで褒められたね、まあ、あと部署によっては結構テレビとかつけながらあの野球中継とか、つけながら夜中は、まあ、夜中ってそんな遅くはないですけど夜仕事したりとか、私もあの簡単な仕事生産とかそういった時はアベマ TV で M リーグ見ながらとかそういうこともやってました、まあ、あんま大きな声じゃ言えないですけど有名の会社ではあります、はい、なるほど。ちなみにワコールやサイバーエージェントではあの勤務中の漫画や雑誌はいかがでしょうか。NG です。NG。あのうちはアベマは、OK、アベマは OK。アベマ OK。それもちょっと意外ですが。アベマとか全然見てて大丈夫ですね。そうか。あ、まあ、私たちがテレビ業界の人間が勤務中にテレビを見ているというのと同じと考えれば、そうです、ね。なんとなく、ああ、ちょっと理解はできました。はい、ああ、なるほどなるほど。はい。じゃあ本当にあの自分が漫画大好き雑誌大好きという方にはたまらない職場かもしれないですね。はい、そうですね。まあ、それをね自分の仕事に生かすっていうのが大前提です。うん、そうですね。そしてまだまだあります。続いてのテーマこちらです。うちの会社こんなこともやっていますということで、まずはサイバーから お話を伺いたいと思います。はい、弊社なんですがうちの会社こんなこともやってますということで、うん、あの今ちょっと2枚写真を出させていただいてるんですけど、はい、あの大きくですねこういわゆる DX と言われるような領域を、うん、手掛けることが最近多くなってきておりまして、はい、ちょっと変わり種というか珍しいところでいくと、タレントさん芸能人さんの、YouTube チャンネルの運営事業を実はやっておりまして、あの2020年から始めた事業なんですけども、すでに100チャンネル以上弊社が運営している企画運営しているっていうのがありまして、そうなの、面白企画センターっていう部署なんですけど、あのここに、あの新卒も何人もこうあの配属してるんですが、なんで対峙するのが芸能人さんとかタレントさんと一緒に次 YouTube の企画どうしましょうみたいな話を一緒にさせていただいたりとか、あの商品開発とかも一緒にやらせていただくことがありまして、あの YouTube 有名どころでカジサックさんと一緒に、はい、あのレトルトカレーを一緒にちょっと作っていたりとか、なんかそんな感じであの芸能人とか、タレントさんの DX デジタル推進みたいなところをやらせていただいていることがあるのと、あとはもう少しちょっと真面目な領域でいくと医療×DX っていう領域で MGDX っていう子会社を立ち上げてるんですが、はい、オンラインの、処方薬の、店頭集荷とか配達を手掛けるような薬局便っていうサービスを提供開始しておりまして、あ、もうすでに提供、はい、すでにあの開始をしておりまして、まだあのそこまで規制等の関係もあって大きくはできていないんですけども、うん、こういう伸びているドメインにしっかり貼っていくっていうのがあのサイバージェットらしいちょっと事業のやり方かなというふうに思ってます。いや、 YouTuber の皆さんとのコラボから、まあ、コラボというか一緒にお仕事をしながらメディカルな分野まで、そうですね、幅広いですね。最近だとあの行政 ×DX みたいなところも始めたりしているので、あの本当にいろんなことをやらせていただいてますね。いや、これはちょっと魅力満載ですね。もっともっと聞きたいところですが、あの次へというカンペが出たので次に参りたいと思います。失礼します。次はワコールの皆さんお願いします。はい、うちの会社はですね、こんなこともやっています。あの全然こうインナーと関係ない写真になると思うんですけれども、え、これはそうなんです。ワコールが手掛ける京の御所という宿泊施設になります。へ、京都とい こう地場のために何かできないかというところですね。京町屋を改造して、まあ、町屋の良さも生かしながら新しい宿泊施設を作りました。このプロジェクトが始まったのも一人の社員の提案から始まっておりまして、そういったプロジェクトがこうどんどん支援してもらえる環境があるっていうのもワコールの良さかなと感じております。京都の会社が京都地元で町屋を使って、はい、すごいですね。なんかワコールならではのこだわりとかってこのホテルにはあったりするんでしょうか。あ、そうですね、まあ、インナーとかとこう直接関わりはないんですけれども、まあ、有名なアーティストさんとコラボをしたりだとか、私も一度泊まったことがあるんですけれども、もう全てが一流企業のものを使っておりまして、家具であったり食器であったり、もう一日中いても飽きないような空間になっておりました。いや、ちょっとインナーウェア、私もよくワコールさんにお世話になってるんですけれども、泊まれちゃうんですね。泊まれちゃいます不思議。いや、これは面白い。そしてもう一つ、集英社の、うちのこんなことやってます自慢ありますでしょうか。はい、私たちは出版社なんですけど、最近ゲーム事業も始めました。
ゲーム。はい。どちらかといえばインディーゲームの領域ですね。私たち集英社は漫画家さんとかアイドルの卵とかそういったあの卵を育てて新人を育てて大きくな一緒に育てて大きくなってきた会社ですので、今度同じような形でゲームクリエイターの方たちを応援してみようみたいな感じで始まりました。でその際に出版社ならではとして私たちがお世話になっている漫画家さんの方にキャラクターデザインをお願いしたりとかね、そういったところ、あとはストーリーですね、ストーリーの展開とかお願いしたりとか、そういったところで私たちもちょっとサイバーエージェントさんのね、後を追ってゲームにも乗り出してみようというような感じで、新しくゲーム事業を始めました。ちょうど今昨日更新されたのかな、あのジャンププラスというですね、漫画があるんですけど、そこの中にあのルポ漫画でちょうどゲームクリエイターズキャンプの模様とかが載っているのでぜひチェックしてみてください。無料です。サイバーの後追いかけてっておっしゃってましたがいかがですか寺脇さん。僕らもあの負けないように頑張っていきたいなと思います。あのやっぱり紙媒体からこういった映像媒体にこうちょっと、まあ、あの進出するというのはかなりハードルは高いものなんでしょうか、いかがですか。やっぱり自分たちだけで全部やろうっていうのは全然考えてないんですよね。他の会社さんと一緒に協業して、なんか新しい才能とかね、今までなかった切り口でやってみたいなっていうのが、私たちがやる新規事業ですね。じゃあもうやりたいことを、ま、新しいところに踏み出せる環境があるってことなんですよね。はい、そうですね。はい、それは間違いなくあります。なるほど。そして、3つ目のテーマに参ります。続いてはこちらです。〇〇業界がガチで求める人材。もう就職活動の時はやっぱりどんな人が欲しいんですかって人事の人に私はいつも聞きたかったんです。なので今回は聞いてみたいと思います。まずはサイバーエージェントの寺脇さんお願いします。はい、 IT 業界が、求める人材はこちらです。素直でいい人なんですけども、なんか雑に考えてるわけではなくて、ではない、はいはい、あのインターネット産業って本当に変化がすごく激しくて早くてですね、あの3日前とか1週間前までもう僕らが成功だと思っていたものが、Google さんとか Apple さんのアップデートでできなくなるっていうのが、なんかこう結構普通に起きてしまうんですよね。でその中ですごい大事なのってこう置かれた環境の中でいろんな環境変化だったりとかいろんな先輩とか同僚のアドバイスとかをこう全身で受け止めながら、あの自分で次の成果を考えていくっていうのがすごい大事なんですけど、ここの素養がやっぱ素直っていうところがあのすごく重要なポイントかなというふうに思ってまして、あとはあのインターネット産業どんどんこう伸びてきているので新しいサービスって生み出しやすくはなってるかなというふうに思うんですけども、その分こう大きくすることの難易度がめちゃくちゃ上がっているっていうのがあるので、一人でできないことをチームみんなでやれるかってなると、まあいい人っていう人格者であるかっていう要素がすごく大事になってくるので、まあ素直な人格者を取っていきたいなっていうのがありますね。素直でいい人だけ聞くとなんかいい人が人格者っていう言葉に変わるだけで何かすごく重みを感じます。でもあのすごくあの昇格だったりとか、社内の表彰、先ほど挙げたような表彰も、あのこの人がこう上に上がってくれたりとか評価されていると組織に勢いが出る、活気づくみたいなところもすごく見ている会社ではあるので、やっぱこう素直でいい人、一緒に働きたいと思える人を取りたいなと思ってます。なるほど、ありがとうございます。続いてはワコールお願いいたします。はい、アパレル業界が求める人材はこちらです。デルクイになれる人というところで、デルクイは打たれるってことわざがあると思うんですけれども、はい、ワコールの場合その逆で、逆にデルクイになれと言われています。で理由としてはですね、主体性があって、かつ熱意を持って、あのチャレンジ精神があのこう豊富な方っていうの、あの方を求めたいなと思っております。なるほど、やっぱりこう前に前に自分が開拓してやるんだっていう、そういった気持ちが大切だということですか。そうですね、 だいぶ大切になってきます。なるほど、ありがとうございます。続いて集英社お願いいたします。はい、私たちは、好きなものがある、そのいいところを言える、それは好きなものがある人ですね。はい、単純なんですけど、私たち出版社って自分たちだけでは本当に何もできなくて、漫画家や作家さん、アイドルの皆さん、クリエイターの方たちが成り立たないんですよね。そういった人たちのことを好きになって、時にはその本人ですら気づいてないような、いいところを見つけられる人で、あとそこで、あ、よかった、好きなところあったって自己満足せずにですね、それを世の中に広めたい人、この人こんないいところがあるよとか、またこの漫画家さんはこういった考え方を持ってるからそこを引き出してあげようとかね、でそれを世の中に広めたいというようなマインドを持ってる人っていうのが私たちが求めている人材です。なるほど。一つだけ中崎さんにお伺いしたいんですが、好きを仕事にしちゃうことが怖いっていう方もいらっしゃると思うんですが、そういった方々にアドバイスってありますか。
まあ、まあ確かに怖いですし、うん、私も漫画大好きでしたけど、うんうん、漫画分析的に読むっていうような習慣がついてしまったんですよね。ただあの他に好きなものはできるんで、あんまりなんだろう、そんなになんか怖がらなくてもいいかなっていう、漫画はまだ相変わらず好きですしね、なんか、まあ、他にどんどん好きなものが増えていくっていうのも、仕事で例えば私ジャニーズとか全然興味なかったですけど、うんうん、ジャニーズの方たちにお会いしてデビュー当時に、そしたらファンになってずっと10年ぐらい追いかけてたりとかしますしね、なんかそういったなんだろう何でも好きになれるチャンスがどこにでも転がってると思えば、うん、楽しいんじゃないかなって思いますね。なるほど、ありがとうございます。いや本当にいろんな業界ごとにやっぱりちょっとあの雰囲気も違えば会社ごとに違うところもあるとは思うんですが、最後に就活生の皆さんに一言ずつメッセージを皆さんからいただきたいと思います。まずはサイバーエージェントの寺脇さんからお願いします。はい、ありがとうございます。今回ですね、弊社の、ブース、オンラインブースみたいなものがちょっと出せていないので、もしよかったら皆さん興味持っていただいたら、うちの、ホームページぜひ訪れていただければなというところと、あとは、弊社ですね、あの会社のスローガンが会社を楽しもうっていうスローガンなんですけど、ぜひ就職活動生の皆さんもせっかくなので、うん、就活を楽しんでやっていただければなと思いますので、就活頑張ってください。今日はありがとうございました。ありがとうございました。続いてワコールの難波さん、お願いいたします。ありがとうございます。まあ、このようなコロナの時代で就活をするっていうのは本当に大変なことだと思うんですけれども、今のうちにこういろんな企業を見て視野を広げておくことっていうのが重要かと思いますので、まあ、自分の興味のある仕事だけではなくって視野を広げて就活を楽しんでください。いや皆さんにやっぱり共通するのは楽しんでくださいというメッセージなのかもしれないですね。はい、ちなみにワコールはリモ活オンラインブースもありますが、こちらではどんなことされてるんでしょうか。はい、ちょうど12時からですね、3回ブースタイムを設けております。はい、各回ですね、現場の社員が変わって 3名かな登場いたしますので、まあ、それぞれ違ったテーマがあります。なので3回ともできれば見ていただければと思いますが、アーカイブも残しますのでそちらもチェックをお願いいたします。ありがとうございます。そして最後に集英社の中崎さん、お願いいたします。はい、本当に皆さん、大変な時期に就活して大変だとは思います。ただやっぱり就活ってなんだかんだ楽しかったなと、あとに、まあ、今俺は幸い第一希望に受かったんでそう言えるだけかもしれないんですけど、まあ、いろんなところに行けていろんな人に会えて、まあ、時にはへこまされもしましたけど、最終的にはなんかやってよかったというか楽しかったなというふうな思い出になっています。まあそうですね、まあ、同じになっちゃいますね。楽しんでほしいなっていうのと、あとやっぱり自分のことを嫌いにならないでほしいなっていうふうに思います。落ちたとしてもそれは縁がなかったっていうのは本当にたまたまだと思うので、さっきね好きなものがある人って言いましたけど、まず自分の好きなところとか自分のいいところをしっかり探してあげて、でそれを、この企業だったら自分の好きなところ生かせそうだなっていうふうに考えていくと、あんまり自己肯定感が下がらなくていいかなっていうふうに思うので、自分を好きになってください。自分の好きなところを探してくださいっていう感じです。頑張ってください。ありがとうございます。なんか就職をしていない私にも響く言葉でした。ありがとうございますそしてオンラインブースでしか聞けない貴重なお話もあるということなので、ぜひそちらもチェックしてみてください。企業の皆さん、ちょっと駆け足になってしまいすみません。本当に今日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、それではここで企業ブースのご案内となります。この後12時からはブースタイムとなっています。各ブースでは企業による生配信、あとウェビナー、ウェブセミナーが開催されており、チャットで気軽に人事担当者とで質問ができる機能でしたりとか、ブースを訪問すると企業から話しかけてくれるチャンスもございます。ここでしか経験できないことが満載だということで、たくさんのブースを回ってリモ活ライブだけの出会いを探していただければと思います。それではここでリモ活を一緒に盛り上げてくれる学生スペシャルサポーターの皆さんをお呼びしたいと思います。お願いします。まだ準備ができていないかな。あ、もうちょっとだけお待ちください。私がちょっと急ぎすぎました。いや今日はですね、この一つ目のコーナーが一発目だったということで、ちょっと時間尺がね、我々ちょっとなかなか難しくて駆け足になってしまい申し訳ございません。それではお呼びしたいと思います。よろしくお願いいたします。どうぞ。ありがとうございます。いや素敵な女性の方々3人いらしていただきました。それではご紹介いたします。ミスキャンパス同志社2020グランプリの木原渚さんです。よろしくお願いいたします。
よろしくお願いいたします。なんて美しい立ち住まい、いかがですか。もう足がちょっと私も真似しないと。ありがとうございます。そして、続いてはですね、ミスキャンパス同志社2020ファイナリストの川原千里さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。続いてミスキャンパス関大2020グランプリ岸本咲さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。いや本当にお三方、お綺麗な方々の横で大変恐縮なんですけれども、先ほどの業界比較ステージご覧いただけましたか。はい、皆さんいかがでしたか。まずはじゃあ木原さんからお願いいたします。そうですね、私はサイバーエージェントさんで、アメバ TV であったりとか、ゲームっていうのにすごいイメージがあったんですけど、医療であったりあとは行政の方と取り組んでるっていうのが結構衝撃的で、もう聞き入ってしまいました。木原さんは今3年生で就職活動中なんですかね。はい、就職活動中です。今じゃあいろんな業界を見ながら模索中ということですね。はい、ありがとうございます。そしてお二方は4年生。はい、そうです。就職を終えた身としては、じゃあまずは川原さんいかがでしたか。はい、そうですね、私は就職活動をする上でこう女性が活躍していける場だったりっていうのをすごく重視して就職活動を行っていたんですけれども、やはりこうワッコールさんっていうのはすごくこう女性が活躍できる場っていうのをすごくアピールされているなというふうに印象を受けました。なるほど、ありがとうございます。そして岸本さんいかがでしょうか。はい、もう就職活動終わってしまってるんですけれども、まあ、自分が入る企業に新しい風を吹かせれるように、まあ、たくさんいろんな業界を見て勉強していきたいと思いました。まさにそうですよね。決まっているからといっていろんなところを見るとまたさらに、あ、こんなこともできるんじゃないかっていう思いになれますよね。はい、ありがとうございます。この後はですね、面接突破術のステージなんかもたくさんあるので、ぜひそちらも参考にしていただければと思います。ぜひリモカツライブ上手に皆さん活用してみてください。学生スペシャルサポーターの皆さん本当にありがとうございました。この後12時30分からは大阪ガススカイ YKKAP の企業ステージとなっております。それまでまずはブースタイムをお楽しみください。